みません。生放送ならではなので許してください。あー、出そうで出ない出た。やだ、なんで4回もして、みんなほら噂するから、そうやってもう噂とかやめてよね。するならいい噂だけだよ。もう4回もしちゃったじゃん。ああ、花粉症の時期だからね、しょうがないよね。